エアインテークの中なんですけど、合わせ目ですね。一応あの溶きパテをぐにゅんと入れて、あ、奥の方見えますかね。で、うつめきでこう鳴らしたんですけど、手前どうだろう、1センチぐらい若干段差が生じてしまったんで、グレーパテですね、タミヤのグレーパテ、グレーの素材にグレーってのは見えにくくなるんで本当はダメなんですけど、ホワイトパテがないんで買ってこなきゃいけない。まあスパチュラを使って手前1センチであれば先が曲がっていても届くので、パテをなすりつけていきます。ここはあんまり段差はなかった、一応やっときますか。今ちょっとスパチュラで触ったらカツンって感じがしたんで、でこれもあんまりね、パテをコミコミって盛り上げると削るのが手間が生じちゃうんで、軽くこう鳴らすような感じで塗ったくっていけばいいでしょうね。ここが結構ね段差があるんですよ。これはどっちだ、左側の内側の、あ、多分僕の接着の仕方が下手なあれなんで、あんまり今度多くやっちゃうとヤスリ、まあ今スポンジヤスリがあるからピンセットでつまんでスポンジヤスリをねじ込んであれば多分削れると思います。昔はもう紙ヤスリしかなかったんで、こういう部分どうやって削ろうってみんな悩んでましたけどね。このなんか縦を磨くときなんですけど、この逆ピンセットがいいですね。で僕はこれはあのあれです。なんだっけ、シアソートっていう木工用のスポンジヤスリですけど、だいたい4、500番くらいだと思います。4、500番、目が荒いようには感じますけど、まあ、この後また、バンって上げていけばいいんで。まあ、バンって上げるのは、僕はクリーニング、スポンジ、クリーニングパッド、リコブライト、これ600番、まあ今のシアソフトの目を潰す感じですね。まあこの中だからそんなにピカンピカにする必要ないんで、このままでいいかな。このパーツは間違えてこっち向きに入れないように入っちゃうんで、こっち向きだそうです。真ん中の方が出っ張ってる方が後ろですね。まあ完全に隠れる場所なんでがっつりとくっつけたいですね。でこれはこれで置いといて、このパーツですね。インストではミサイル取り付けるときはこれつけないでください。ここ四角やな、開いちゃうんで、多分ね、開くと思うんだけどな、隠れるかね。微妙に見えそうで、これ入るっすよ。ほらちょっときついけどね、入るんすよ。
もし変に浮いちゃったとしても、ちょっとミサイルのこの金戸の付け根ちょっと削ってやれば多分収まるんで、これつけちゃいます。あの変な泣いてるよりもストレスがないんで。隙間はどうなのかな、隙間は。隙間は全然出ない。まあこれ置いとけばくっつくでしょう。押さえとかなくても。じゃあエンジンを取り付けですね。この中でから動いたら大変なんで、ちゃんとね固定しましょう。あ。固定しましょうじゃねえや。俺イテクの中塗るの忘れてる。インテークの中を塗っておかないといけなかった、忘れてました。インテークの中塗るのをすっかり忘れてたんで、まあこの状態でも多分塗れると思います。今あのサフェーサーですね、とりあえず。届く範囲で塗っていくしかないので、後ろからも一応いやーしまったな、塗りにくいわやっぱり。316番ですね。これも無理やりねじ込んで塗ります。無事塗り忘れ回避できました。何やってんだか。まあ主翼のパーツにね、このダクトのパーツくっつける前にね塗っておきましょう。エンジンくっつけるとね塗れなくなる。やっぱりあの乗ってない方がおそらく塗りやすいはずです。ただまあ、実際のところは、あの、塗りにくいっちゃ塗りにくいですけどね、こんだけ奥の方なんで。まあ、ただ見える、そんなに見えるとこでもないですから。じゃあこれはこれで置いとくしかないので、主翼の方の、組み立てなんですけど、これ試作収納庫の壁ですね。壁、まあこれここに接着するんですけど、まあ完璧を期するのなら見えないところだから気持ちの問題なんですけど、ここねちょっと黒く塗って裏から白く塗っちゃいますかね。それ言ったらここもか。いやーここはしまったな。先に塗っておかなきゃいけなかった、まあ、裏側は別にあれなんですけど、この壁の部分ですね。あとねエンジンがちょっとあまりにもこれガンメタ一色で塗っちゃったんで、でガンメタだからドライブラシやったけど全然目立たないんですよ。ちょっとこれここからエアブラシ突っ込んで細く拭けないかなとか考えてるんですけど、あのちょっと薄いシルバーをね
ょっと艶消しのシルバーを軽くシュシュって拭いてみますか。で、マスキングして機内色、機内色っていうかフレームの色ね、フレームの色はこれは何色にすればいいかな。とりあえずもうこれくっつけちゃって塗ってもいいと思いますね。気持ちの問題の部分をね、塗っていきます。単純に黒サフですね、黒サフ。もうしょうがないんで、届くとこだけですよ。気持ちの問題です、あくまでも。ではね、この内側ですよ、ここがちょっとね、気持ち悪いんで、もうちょっとこの段階で塗ってきます。あ、当然返しの部分なんで、上で見る、向こうからは、下からは見えないんですけどね。もうフレーム部分ですね。じゃあこれですね、機体内部色。これはあの対戦機も原用機も同じような色みたいですけど、客車箱の中とかね、やっぱ白ですけど、このフレームの部分に関してはこの黄緑色なんですよ。この真下に映るとこは赤ですね、赤。でもこの立ち上がりの部分、このわずかな2ミリ程度の幅なんですけど、ここがこのグリーンなんです。で、実機写真見るとね、中にも隔壁が前後にあるっぽいんですけど、あと中の壁とかね、立ち上がりがあるんですけど、そこまでは今回作んないです。あ、この色は多分ここだけですね。じゃあ主翼の上をくっつけていきます。で、一応こんな感じで、こっちから塗れるとこはうっすらと白を塗ってあります。ちょっとね、藍を看護を見てみます。ちょっと不安要素があるんで、これですよ。ちょっと見にくいかな。ここですね、ここの、こういうことですこういうことね。多分ね、ちょっといろいろちょっと削ってたんですけど、どうにもこうにもうまくいかないなって感じ。ちょっと楽になるのかなという。まあ、普通に入れるとこっちはまあ合うんですけどね、右は。左がどうもダメなんですよね。まあこれでも接着剤でこう強引にくっつけちゃえばつかなくはないので、それでやっちゃいます。結構ね、この胴体仮面がやっぱり一番愛が厳しいですね。主翼の付け根はまあ大丈夫なのかなとは思うんですけど、
ほんのわずか隙間出るかな。まあこれくっつけてやって前に何か入れることで押すことができるのかなという感じがしますね。一応あの主翼の、まあこれは汗目は消しますけどね、一応あの前スラットの横見えるところ、どよこを動かした時に、動かした時にって可動じゃないよ、まあ見えそうなところは縦を入れてやりました。その修正ですね。で、よくこういうことあると思うんですよ。主翼を接着していて、あれ？なんか指がくっついちゃった。まあ指紋のモールドが、指紋ディテールがこう出来上がってるんですね。まあ溶きパテを塗って修正してやればいいでしょう。まあ自分のプラムだぞってことで指紋でね強調するのもいいんですけど、そういう人はいないでしょうね。でインストの流れに従ってコツコツと組んできましょうか。この向き、まあこれは前脚収納庫のアクチュエーターなんですけど、でこのアクチュエーターを取り付けてから色を塗ればよかったんですよね。段取りができてないです、相変わらず。しょうがないです。これだけ塗れるかな。まあこの変金ペン多少色また黒塗ってからね、白塗るんでちょっと色が変わっちゃうかもしれない。下の方はちゃんとしっかり入らないんで、これで入ったか。またこれはこれで塗ります。パテを削るっていう作業ですね。こう幅の広いとこはあのそのままのヤスリの親父で、まあ、まず削ってやると、 できるだけ周りは削りたくないんですよね。筋彫りとか多分でも多少は彫り直さないといけないと思います。この段階で、このさっきの指紋が消えるってことで証拠隠滅ですね。で、あんまりね周りこう削りたくないっていうのがありまして、多分ねこれ表面がこれザラつきあるでしょう。このザラつき多分ね、AMK でも思ったんですけど、AMK のトムキャット作ってて思ったんですけど、実機の衝撃帯表面の写真見たら、やっぱりそんな感じなんですよね。塗料のあの、粒々。いわゆる僕たちが車のプラモ作るときに一生懸命こう、取り出してやって消してるあの、ゆず肌ですね、ゆず肌。ゆず肌の表現がされてるわけです。そのタッチが変わっちゃうんでね、それが。まあ、ただこの後、色塗ってってどうなるかっていう部分もあるんですけど。まあ、こんな感じで指紋で、混んじゃったところですね。指紋が出てきた。
で、まあこういうとこはこう広いやつでいいんですけど、狭いところ、あー、このヤスリの親父を半分にカットした、まあこうカットしたやつですね。これで細いところ、狭いところを、限界もありますけど、ここはちょっと、これは厳しいかな、ここはね。ここはサンドペーパーのいいですね。後ろ、こういうところはできるだけ、まあでもこれでもいいか。一番内側が細いとこじゃないと多分厳しいですから、まあこれはこんな感じで削っていけるでしょ。こういう方向と、あと下が斜めになってるんで、こういう方削り方と、いかないといけないんですけど、まあ目に応じてね、ヤスリを持ち替えてってことです。いやー、ここはシンナーでやっててよかったかな。ちょっとね、汗目近辺のくぼみがひどかったんで、シンナーで削るのはやめたんですよ。シンナーで溶かすのは。で、まあ埋もれた筋彫りはフリーハンドで、簡単に復旧できるので。まあこういう形ですね。後ろがこんな感じで、内側入ってた上のパーツを爪楊枝で折って、これで流し込みで固定です。で、主翼の付け根ほんのわずかに隙間があったんで、これも煽ってやって流し込みで、一番ひどかったのはここなんですけど、このパーツですね。テープ剥がしたら物の見事に隙間空いてたんで、まあ、押さえつけて瞬間接着剤と流し込み接着剤交互交互に入れてやって強引にくっつけました。もしかしたら剥がれてくるかもしれない。多分大丈夫だと思うんですけどね。で、まあとりあえずこんなもんですね。これあともうちょっと置いとかないと。この後インテークとか取り付けないといけないんで、乾燥接着剤の乾燥待ちです。それではまた。